それでは開廷します。控訴事実、被告人福田香奈当時17歳は樋口恵美当時17歳に対し複数回浜本で切りつけ殺害した。殺された少女の家族、殺した17歳、正義の裁きは下されたはずだった。世間やマスコミは彼女を一方的に断罪しましたが、今こそ法の下に正しい判決を下すべきだと思います。あなたは自身の行いに対して悔い改めようとしていますか？はい。嘘つくな！あなたはこれ以上被告人が苦しむの本当に望んでいるんですか？それがあなたの正義ですか？私の娘はもう戻ってこないんですよ。ですから被告人には当初の判決を全うする義務があるのは当然でしょう。私が犯してしまったことを取り消すことはできません。僕たちはうまくやってたんですよ。あんたがこんなことに巻き込むまでは。その人殺しが人生やり直すなんて私には理解できません。必ず君をここから解放する。どうして、どうしてあの子殺したの？人はどう許し生き直せるのか。